しました。すみません。いえ、時間ぴったりです。それより、ずいぶん走ってきたみたいですが、少し休んだ方がいいのでは。いえ、大丈夫です。そうですか。では、とりあえず座って、息を整えて、落ち着いたら始めましょうか。こっちが1年生で、こっちが2年生。凛子先輩、こっちは終わりました。ありがとうございます。では、一旦休憩にしましょうか。市ヶ谷さんが頑張ってくれたおかげで、予定より早く終わりそうです。ありがとうございます。いえ、そんな。凛子先輩、今日は本当にすみませんでした。遅刻しそうになっちゃって。いえ、気にしないでください。でも、市ヶ谷さんが遅刻しそうになるなんて珍しいですね。実は、今朝、おたえとサーヤの曲が完成しまして。曲、そういえば、チスパに楽曲提供をすることになったんでしたっけ？はい、それで昨日もう一度曲と歌詞を練り直すことになったんですけど、今朝になって二人からできたって連絡が来まして、それでどんなアレンジにしようかってさっきまでみんなで話し合ってたんです。そうだったんですか。時間を忘れてしまうほど素敵な曲だったんですね。はい、なんていうか、二人とも気合を入れて作ってたんで、それに応えないとなーって。夢中になると、時間を忘れちゃいますもんね。でも、だからって遅刻しそうになっちゃいけませんよね。いえ、市ヶ谷さんの気持ち、なんとなくわかります。ユキナさんが作った新曲を受け取る瞬間は、とても、胸が高鳴ります。私もユキナさんが作った曲にメンバーみんなでアレンジを考える時間が大好きですから。みんなで考えていて、あっという間にスタジオの終了時間なんていうこともよくあるので。凛子先輩もそうなんですね。はい、受け取った曲を最良の形で表現しようとしているとつい時間を忘れてしまうんです。ユキナさんはきっとこういうことを考えながらこの曲を作ったんだろうな、とか。わかります。リミ、私にこういう風に弾いてほしいんだろうな、とか。カスミのやつ、ここのメロディー楽しんで作ったんだろうな、とか。はい、きっとどのバンドもそうだと思います。なんていうか、やっぱりバンドっていいですね。かけがえのない時間を一緒に過ごせる仲間がいて、とても恵まれていると思います。あ、お、どうしたんですか？ユキナさんから新曲が完成したというメッセージが。え、そうなんですか？はい、ユキナさん、いつもよりさらに時間をかけて作っていて。楽しみですね、ユキナ先輩の新曲。はい、とても。それじゃあもう一頑張りして早く仕事終わらせちゃいましょうか。はい、頑張りましょう。よし、買い出しも終わったし、そろそろ戻ろっか。あれ、あそこにいるのって、おーい、アリサちゃん。わあ、マリナさん、こんにちは。こんにちは。これからどこかにお出かけ？はい、ポピパのみんなで楽器屋さんに行くところです。かすみがギターの弦買いたいって言うんで、せっかくだからみんなで行こうってなって。
あ、そういえば聞いたよ。かすみちゃん、家庭科の課題で大変だったんだってね。そうなんですよ。かすみのやつ、ほんと裁縫が苦手で。おたやもさあやも曲作りに集中してたし、リミも忙しいから、私がつきっきりで教えて。まったく、私も生徒会で忙しいのに。まあ、かすみの課題も無事間に合ったし、ようやくいつも通りに戻ったって感じです。じゃあしばらくは思いっきりみんなでバンド練習ができるね。それにしてもそれぞれ忙しいのに曲を作るなんて大変だったんじゃない？まあ大変だったのはサーヤとおたえだったんですけど、なんというかいろいろと気を揉むことが多くて。何か心配なことでもあったの？おたえとサーヤ、曲作りのために夏希に話を聞きに行ったんですけど、おたえ、わけわかんないこと聞いたりして迷惑かけてないかなとか心配で。ギターを弾きたくなったらどこでも弾くようなやつだし、サーヤ一人で大丈夫かなとか、そういうことばっかり考えて。アリサちゃん、本当にタエちゃんたちのことが大事なんだね。いや大事っていうか、そういう大げさな感じじゃなくて。まあ実際は全然気にする必要なかったんですけどね。そうだったの？はい、おたえとサーヤが作った曲めちゃめちゃ良かったんで。なんというか、ちゃんと二人のこだわりが乗ってて、しかもこれまでなかったような新しさもあって、これなら自信を持ってチスパに渡せるって、そう思える曲だったんです。なんだかアリサちゃん誇らしげだね。別にそういうわけじゃないですけど、けど本当にいい曲なんで、マリナさんも聴いたら絶対驚くと思います。うん、機会があったら今度聴いてみるよ。あ、それじゃあ私そろそろ行きますね。待ち合わせに遅れたらいけないんで。うん、引き止めてごめんね。それじゃあ行ってらっしゃい。はい、ではマリナさんたちもお仕事頑張ってください。